骨折から奇跡の復活。サイレンス鈴鹿が残した不滅の伝説。競馬界には骨折や故障から奇跡的に復活した馬が存在する。サイレンス鈴鹿は天皇賞秋で故障に見舞われ、その走りは多くのファンを涙させた。1998年、圧倒的に馬として人気絶頂だったサイレンス鈴鹿は、レース中に左前足を骨折。無念の途中競走中止となるが、その走りは今も幻の天皇賞として語り継がれる。競馬は勝ち負けだけでなく、その過程のドラマが人々の心を打つ。